待って浜田響が作りました。今さっきなんかシールを今日たくさん買って貼りました。今さっきどうちょっとダサいんだけど作ってみました。ケーキは買えなかったのでこれをピッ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 光ってるけどありがとう。そうヒーが作りましたよ。ヒーちゃんが素敵です。素敵で好き。ありがとうございます。こんな感じでどうかわいいあのシールばっかりだよ。ありがとう。フリスクでお祝いありがとうございます。リーチらしくてうまいひーちゃんですから。ゆういちさんラビューありがとう。みんな100日連続ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。ウェイヨーありがとう。ありがとうございます。あ、宿所タイム、こんにちは。100日目でございます。まだいいよ。 OK、 いい感じ。宿所ね、キャニー100日ありがとう。キャニーハイパチパチありがとうございます。ニコさん、スキメルルーンってボンちゃん100日おめでとうってありがとう。後ろとかに飾っておきてね、飾っておきたいんですけど全然飾るとこがなくて。そうそう、でね、このね、このスケッチブックみたいなやつをみんなのアバター描くやつにしようと思って買ってきたの今日。そうで、見てこれ作る前にさ、私さ、ワンモア OK？ はい、縮小 OK？オッケー、ありがとう。瀬戸の選手さん100日ありがとう。リケギガシャこんばんは、こんにちは。ひろしさん100日おめありがとう。瀬戸長男さん100日おめありがとう。佐藤さんナビュー、カニカマさんおめでとう、ありがとう。ありがとう、皆さんありがとう。100日おめでとうって、100日目を突破したのでありがとうございます。ありがとうございます。キラキラ光っております。新潟免許さん、はい、100日ちゃんありがとう。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。ひろしさんハートありがとう。100日とかやるやんね。響き継続が難しい響きが、100日目を突破さ、あのしたということで、はい、響きはイエイヨーウェイヨーって感じですね。作る前何かあったの、どういうこと、作る前何かあったの。今日はね、1日ずっと練習するんだったからケーキも買いに行けなくて、そうなんかしたかったんだけど、なんかこういうのしかできないなと思って。そうです、まあ100日なので、まあ、まあケーキ買うほどって感じなので、まあ100日はこんな感じですね。ね、ありがとうございます、皆さん。本当にひろしさんハートありがとう。たくさんオリケンギガさん100日おめでとう、ありがとう、ありがとうございます。セコチオナスウィーヨーウィーヨー、こんばんにえちこんばんひーちゃんでしょ。100日すごい、ありがとうな、ありがとう、本当に。おさえべいよー、ありがとう。あ、ちとしちゃん頑張ったって、ありがとう、嬉しい、ありがとう、ありがとうございます。大好きです、皆さんね、見てね、ありがとう、本当にありがとう。なんかね、ありがとう、本当にありがとうね、みんな、ありがとう。ちとしさん頑張った、ありがとうね、ありがとう。ひろしさん100日じゃないハート100個ありがとうございます、ありがとう。おさやまた来ました、いいよ。200にも見えるけどまた使ってね。200には見えない、あ、確かに見えるな。100日です、はい。リコさん100日おめでとう、ありがとうな、ありがとうございます。え、可愛くない、どう、響きにしてはさ、まあ、小学生みたいな感じなんやけど、まあでも、まあ、元気さが伝わっていいかなと。どう、可愛くない、どうですか。100日おめでとうございます、ありがとう。100日あっという間、長いよね、短い。よく通過点として頑張りました、ありがとうございます。みやっちゃんありがとう。レッスンやったんだ、そうそう、レッスンだったんですよ。えみちゃん100日おめでとう、ありがとう。
ありがとう。そうなんですよ、レッスンだったからね。10日ぐらいしか配信見れてないけど、100日連続配信おめでとうございます。ねえ猫さん、もう100日越してるじゃん。あなた何か歌えますか。いやマジ歌おうと思ったんけどさこれ喉やばくない？これで歌えるかな。ねひかるさん、ハートありがとう、ありがとう。言ってくれればケーキ買ってきたのにって言えばよかった。それはエリュさん、おめでとうございます、ありがとう。さすが学校も解禁賞の響きちゃん。そうです、学校まあ綺麗に解禁賞を取ったことはないんですけど、高校の時にまあ解禁賞みたいなもんでしたね。うんうん、ひかるさんありがとう、ありがとう。オーディションの時もだけど毎日配信しててすごい偉い、無理なく楽しんでねて、ありがとう。ちとせちゃんありがとう、嬉しい、祝助しよう、嬉しすぎる、ありがとう。ちとせちゃんありがとう、ありがとうありがとうな。次は50日、次は150日を目指して頑張りたいと思います。はい、50日後に10日をねあれしていきますよ。ありがとう、みんなありがとう。ヒカルさん、あとありがとう。1匹見たら100匹見え100日目、メイヨー、ナオさん、メイヨー、マッツン、100日を目、ありがとう、ありがとうございます、ありがとうな、ありがとう、100日おめでとう。おい、ヒーちゃんラビューでしょ。20のコンサート行ってきた、さっき。え、いいな、20のコンサート行きたい。PM さん、こんばんは。マッツン、100日おめでとう、ありがとうな。ありがとうございます。白草詐欺さん、こんばんは。マッツン、めっちゃ100日おめでとう、ありがとう。ありがとう、白草詐欺さん、今日もかわいい。ありがとう、こんばんは。スライドさん、ひーちゃん、こんばんは。まゆちゃん、アイドル100日おめでとう、ありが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 とう。こんばんにゃ、体調大丈夫かって、うん、だいぶね、まだマシだよ。にぎやかな感じあって好きよ。でしょ、これかわいいでしょ。でも見てほしい、このね、これする前の見て、ダサダサ見て、このセンスのなさ見て、やばくない。これをね、最初しようと思ったんだよ。でもあんまりいいのダサすぎて、そう、やばくない、なんかこのセンスのなさがちょっとびっくりしちゃったので。こっちの文章もあるんですけど、まあこれが一番可愛いよねってことでこれにしました。はいひーちゃん、ジャラシやって、ジャラシ、じゃ、ジャラシはやらんけど、右ジャラシ、左ジャラシ、響きジャラシ分からん。髪型可愛すぎて熱中症になりそう。大丈夫、それは、それは大丈夫かな真夏の怖い話を好きですか、嫌いです。ツナマヨさん、100日おめでとう、ありがとう。サトさん、かわいい、ありがとう、ありがとう。ツナマヨさん、かわいい、ありがとうって、ありがとう。こちらこそありがとう、ありがとうございます。200日にもそれ使えるな。使えません。200日はもっと可愛くします。ツナマヨさん、尊い、ありがとう。もうね、200日を目指すためには風邪をひかないで、コロナにもならないで、インフルにもならないようにしないといけないですね。ちょ、今危ういんでね頑張りたいと思います。朝よくできてます、ありがとう。え、た、え、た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 わ、え、ちょっと待ってください。ツナマヨさん、あとありがとう。白うさぎさん、早く日おめでとうって、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。ツナマヨさん、あとありがとう、頑張ったよねと、ありがとう。そう、私3期で一番最初に100日目なんです。ありがとうございます。そうです、ありがとう、嬉しみの舞です。嬉しい、ありがとう。そうなんですよ、ツナマヨさん、あとありがとう。しおりさん、チラって、チラー、200日の時も応援してたらよろしくお願いしますって、もうぜひあの応援しててください、お願いしますツナマヨさん、あとありがとう。シャイニーケミカーさん、こんばんは。喉やばい感じする？え、なんか待ってうん、大丈夫よ、うん、ほら今詰まってたみたい、大丈夫大丈夫アイスレモンさん、呼んだ、あ、呼んだよ。コージさん、ラビュー。なんか元気そうでよかったよ。そうです、この間よりはね元気になったと思います。いよいよ振り付きでペダル歌うときがちょっと
と無理かな。レッスンも一日お疲れ様ってありがとう、ありがとう。休めるとき休んだ方がいいよって、学校はねもうねちゃんと行ったので、はい、もう終わりました。学校は桃太郎の肉まん100個用意してあげよう。してほしい食べたい。星野まさきさんパチパチありがとう。100日珍しいということは知っていたけど、公演終わりっすってお疲れ様つまめんさん。やっさんこんばんは、こんばんは。白崎さんラビュー。そしてありがとうって、こちらこそだよ、ありがとう、ありがとう。いい最近ファンになりましたが、浜田さんの配信元気もらえます。それは嘘、もうオーディションの時からオリアナいかい。3期生で一番乗り、そう一番乗りなんです。あの祝福お願いします私は99日でした。明日配信見たら100日目です。お明日も来てね、まさや来てね。ギャルにしては続いたんじゃないね。そうだよね、本当に響きにしてはすごい。100日はねすごいと思う。私3日坊主で終わる人なので、はい。ひーちゃん何してもよくできました、あの丸ですね。ありがとう、ありがとう、本当にありがとう。チンテル可愛すぎ、本当にいいありがとう。その絵は字ある、へ下手ってこと。でも見てダサいけど可愛いっしょ、くっちやばちいて、くっち100日おめたわ、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。明日タワーのあれは書きたいと思うので、くっち来てね絶対来ない、来てください、絶対来てください下書きがやばいけん、ありがとうぐっち、ありがとう、祝書しとこう、明日書きますね、ありがとう。下書き、そう下書きやばいよ。リカさんラビューラビュー、さすがヒーって、さすがヒーでしょ、いいよ、ありがとう。しーちゃんさん100日たわ、ありがとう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 、明日タワーのお礼しますね、ありがとう、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、はや、ありがとうございます、ありがとう。そのことだったのでシールのが一番かわいい、ね、一番かわいいでしょこれが。ありがとう本当に、ありがとう。クロスケさんこんばんは、タワーね、ありがとうございます。これからも配信続けてね、これからも配信し続けます。成人男性のシールが好き、何成人男性のシールが好きって、ないんだけど、え見てここにね、大変よくできましたっていうシールを置いてあります。いいよ、100日おめでとう、ありがとう。裏側の方がいいらしいよ、いやそれな、裏側の方がいいらしいんけど、頑張りました。ゆうき先生こんばんは、ゆうたさん100日おめありがとう、ありがとう、ありがとうございます、ゆうた、ありがとう。毎日200日連続配信だけど、どういうこと、200日じゃないよ、100日だよ。佐藤さん100日おめありがとう、ありがとう、ありがとう。スーカさんありがとう、えタワー来てるよって、ありがとう、ありがとうございます。8323233、ああれかな、5時かな、おめでたわ、ありがとうございます。本当に星野まさきさん100日おめでありがとう。ほいやさん100日おめありがとう、ありがとう。おえくっち2個目のタワーありがとうございます、ありがとうございます、ありがとう。いや本当にありがとうございます。で見て100日だった、100日だったよみんな、ありがとう、ありがとう。くっち2個もありがとうございます、ありがとうございます、本当にありがとう、ありがとう、ありがとう、おりごとありがとう。ヒロさんこんばんは、すくなビュー、ひーちゃん出番です。さやかりんさんが前髪切ってもうまくいかないと泣いてます。バッサリお願いします。ぜひ切らしてください3期の中でも配信日数がばらけてたのか。そうなのそうみたいです。神奈川した100日なのかな。そうそう、100日おめえと、ありがとう。佐藤さんも100日おめえありがとう。これからも陰ながら応援していますねって、陰ながら行かないで。つまめよさん全力で行こうぜってね、ね、でもちょっと喉やばいんですけど、1曲ぐらい歌おうかな。
前髪めっちゃした。一瞬の一瞬の今日はケープでめっちゃ固めてます。そらいろさん、スキミョンルルありがとう。みやちゃんおめでとう。ディフィンありがとう。ひーちゃん元気そうでよかった。体調気をつけてね。体調気をつけます。頑張ります。しゅんちゃん100日おめでありがとう。ありがとうございます。わたぬぶさんこんばんは。こんばんは。はまたあんなさんやめる。そうなんですよ。そうみんな3期でへぇって言ってました。そうなの。はい。なのでこれからまだあれだ、あれみたいなので仲良くさせていただきます。シャンちゃん100日おめでありがとう。ポポさんラブ。アバターくらいうまく描けてます。でしょでしょ。まあうまくはないんだけど。ありがとう。ウィキ夢ルームでカプセル投げたら金アバターなんでやねん。小野市のあなたさんこんばんは。やっぱりみこちゃんが作った説。いやこれ響きが作った。ちゃんと100回よかったよかったよかった。ありがとう。グッチさん、3個目ちょっと喉がやばいよ。ありがとうございます。グッチさん3個持ってどうする。みんなありがとうございます。グッチさんありがとう。本当にありがとうございます。ありがとうございます。本当にありがとうございます。ありがとう。明日お礼するのでぜひ明日来てください。ありがとう。ありがとう。とはえぐいね。本当にありがとうございます。さつきのすさこんばんは。100日たちおめでとうございます。うささんありがとう。これからの活躍も楽しみにしています。体調に気をつけて楽しんでくだくういよー。ありがとう。うささんありがとう。ありがとう。ほうゆうさんあとありがとう。前に100日通い続けて甲斐がありました。本当ですか。よかった、よかったです。100日ティーカーさん100日おめありがとう。ありがとう。素敵なインプレックスさんウィーヨー。カステラスウィーヨー。マイチャイズテラピー出たね。ほんとありがとう。ポポさん100日おめありがとう。ホカチュさんラビュー。100日テラピーね、ありがとうございます。カント見せりましただよね、だよね。オーディションの頃は思い出すと泣けてくるね。いやそれな、オーディションの頃はね、オーディションの頃も毎日配信してたの。そう本当にね。いやでも人気もんだなね。ありがとう。本当に皆さんありがとうございます。7番目だけど100日は嬉しいよって。よかった。ありがとう。ありがとう。喉がちょい心配だね。ちょっと心配だね。どうしよう。スティーヒーさん火当たってる。すごい。いやー今日100日なんで当たったのかも。いいよ。ホイユーさん誰もありがとう。アイリスさんこんばんは。ミシェルボーイさんラビーラビューおめでとう。ヒーちゃん100日すごい。ミサミさんありがとう。ありがとう、来てくれてありがとう。ありがとう。100日です。いえいよ。ありがとうございます。ヒーくんラビューラビュー。ではちょっと喉が痛いところではありますが、ちょっとだけ歌おうかなね。100日目の日に当たるな。いや本当にね、運命なんじゃない。大丈夫、よかったじゃん。よかった。イエイヨー。ミシェルボーイさん100日目おめでとう。ありがとう、ありがとう。歌きたこれ。歌おうかな。200に見える、ね、100って書いたつもりなんけどな。100日たしワイは旅に出てで、ん？出てこようか。ダメダメ。ひーちゃんがみんなに祝ってもらえてるのが嬉しい。本当にね、ありがとう。本当にありがとう。マリシーさんもね、オーディションの時から本当ありがとう。私はまだ日が浅いけど、これからも仲良くしてね。でもぜひぜひ、みそみそ仲良くしようね。無理しないでね、とありがとう。結婚するか。ちょっと考えとくわ。マリシーでも通ってありがとう。ひーちゃん、ミニーちゃんルームはここですか。そうです、ミニーちゃんルームです、ここ。ひーちゃんいつも元気でいいね。ありがとう。毎日配信100日おめでとう。あいこちさん500回の時、腹筋500回した時ひーちゃんもせしない。ちょっと死ぬそれは。ありがとうございます。では、カラオケしてみる。カラオケちょっとしてみるね。100日もキラキラ、ギャルっぽい、ギャルっぽくない。ちょっと待って待って、これね、この喉で大丈夫かな。なんかちゃんと歌える気しないけど、それでも
あれならいいんですけど。はい、まあちょっと歌ってみようかな。喉危ないからウィスパーボイス、ウィスパーボイスって何？あんま無理しすぎないように歌いたいと思います。なんかね、喋りすぎるとね、あれなんですよ、喉が死んでしまう。100日目になってよかって、いやもうすでに好きなんやないの。何の歌歌おうか。何の歌歌おうか。これをどうしても出しときたい浜田。まひーちゃんの歌楽しみって、喉があれなのでちょっと下手いんですけど、ちょっとそこはご了承ください。お願いします。え、何歌う？何がある？血の味がする。大丈夫かな。え、何がいいですか。自分100日目からします。もうすでになってるやないかい。何がいいですか。何がよろしいですかね。歌何がいい。飾るとこなかったのに。飾るとこないよマジで。やっぱり STの曲聴きたい。 OKOK、 STの曲ね。喉に負担のかからない歌しんどそうだから、瀬戸内の声とかバラードで、バラードか。うん、なんか血の味がする。涙サプライズね、見てダサいこれ。メイショーさん、メイヨー。え、何がいい。これ聞こえる。これダサいけど、大好きな人、大好きな人、大好き。え、どうしよう。え、どうしよう。よく聞こえる。よかったよかった。やってる人結構いるからあり。これダサいけど。ありがとう。かわいいよって。ありがとう。なんか、舞台に立ってる人みたいじゃない？こうやってしてたら。どう？あ、ごめん。あ、ごめんなさい。オッケー。ありがとう。え、本当に何がいい？何がいい？本当に何がいい？何がいいですか？何がいいですかね。どうしよう、迷っちゃうな。先輩マーク知ってるつけた。あ、よかったよかった。ひまわりといえば、ひまわりでしょ。なんか STU の曲がいいんだって。僕海、あ、僕海か。ゆえさん、百里町めありがとう。くまさん、こんばん。歌ってくれれば何でも嬉しいけど。まあ、そっか。そうよね。じゃあ、何にしよう。独り言で語るくらいならって一回も歌ったことないよね。あ、これ絶対違うな。でも独り言で語るぐらいならはちょっと違うな。100日とはちょっと違うね。でも歌ったことないんだよね一回も。この間カラオケで歌ったんだけど、一回もなんかうまく歌えなかったんだけどさ。でもね、歌ってみたいからね。一人ごと？どうしよう。一人系がいいんじゃない？ペダルは死ぬ。ペダルは死ぬ。ヘタレね、カラオケないんだよ。どうしようかな。まあ、あと9分くらいなので。一人ごとのさ、一番まで歌ってみる？一番まで歌ってみますね。そして、違う歌でもいいし。ね。まあ、聞いてください。頑張るかな。これ絶対違う。待って、もう一回、ちょ、聞こえんかった、ちょっと待って。ごめんね、ちょっと待ってね。
はい。いつもとは違う反対のホームから、ガラガラの電車に衝動的に乗った。どこへ向かうのか行き先は知らない。今日は人混みで足を踏まれたくない。街は遠ざかり、窓歌います。ではちょっと音が全然聞こえなかった。今はね、やっぱ生きてる心を歌います。やっぱ大好きな、あれはね、ちょっとよし、では行きます。そうが楽かも。ありがとうみんな。真夜中は僕だけの時間だ。もう誰も眠ってしまうがいい。本当の自分でいられて息ができる。太陽が昇った大地には光と影ができてしまう。昨日までの自分のことなんてもう忘れて
では明日からも101日目を目指して頑張ります。あり